はい、どうも菊田です。今ね、ちょっと菊田さんの創意工夫生活っつってね、久しぶりに撮ってますけど、創意工夫生活なんだけど、今こうね、喫茶店でね、問い合わせ返してたわけよ、相談とか。で、久しぶりにね、すごくいい質問というか、みたいな感じのね問い合わせとか質問来たんで、ちょっとシェアしようと思って、ネットビジネス始めたいんですけどということで、何からやったらいいですか、どうやって稼いだらいいですかみたいな感じで、その方ね、結局アフィリエイトとアドセンスやってるらしいんですよね。ブログ、フェイスブックで、なかなか成果出ませんと、うまくいきませんと。で、僕に相談してきたっていう感じなんですけど、稼げますよ。稼げるものだからみんな稼いでるし、僕も稼いでるんですけど、それでよくある質問で、稼げない人の最初の質問、初期の質問で、それ考え方がいろいろあって、その稼ぐための考え方がいいの。例えばお客さんが喜んでくれたらお金払うとか、その商品価値っていうのを感じて、これだったら欲しいとか、これ使って嬉しい、喜んだ、美味しかったとか、ためになったとかいうもので言ったら対価は払われるんですよね。言ったら価値と価値のこの交換というかね、トレードなんですよね。その時に使うのがそのお金であったり、払われるものであったりするわけで、そのアフィリエイトとかアドセンスって広告なんですよ。知らない方のために、あれ広告なんですよ。誰かの商品を、誰々さんの商品をこれおすすめですよって紹介したその人が制約取ったりとか、申し込みとか問い合わせとかあったら報酬が、それを紹介した側の方が入る。で、アドセンスに至ってももちろんそこに興味があって、そこのサイトにアクセスした、そこのアドセンスで広告とかの、観覧してくれたら、費用対効果あるわけですよ。それに対して、なんていうか、ありがとうございます。なんていうかな、それに対して、ありがとうということで、そこの広告を掲載している会社さんからお金もらうわけですよ。ね。そうでしょ。だったら、そこで、広告を多く見せるんであったら、多く見せるための考え方、なんで多くの人はこういうことに興味があるんだろうっていうことを考える、それを知る。なんでそういう人ってなんでこういうことに興味があるのかな、人ってなんでそういう時に物事動くのかな、行動しやすくなるのかな、価値を感じるのかなっていう、そういう考え方。なんで人に喜ばれるようになるのかっていうことを根本的に知っとかないとできない。だから人に好かれる人間とか、人に頼りにされるとか、価値提供される、価値を見出してもらえる人間にならないとダメっていうことで、それがあった上で、そういう人ってどうするかって、人のために何か提供したいとか、人に認知してもらいたいとか、人に喜んでもらいたいと思う人って、結局友達とかさ、友人とかさ、彼女とか、その嫁さんとか旦那さんとかのプレゼントとか、子供たちのプレゼントとか買う時ってすげえ悩むでしょ。どうやったら喜ぶかな、確かあいつこういうことですげえ好き、こういうやつが好きだなとかいう話とかして、あの子これも好きだったな、でも前欲しいって言ってたなってことを知ろうとしてから、喜んでもらうためにそれを知ろうとするじゃない。これって考え方が必要なわけよ。で、喜んでもらおうと思ったその形が結局サイトになったりとか、その文章になったりとか、見せ方になったりとかってなるわけだから、稼ぎ方ってねあるけど、いろんなその商売のやり方とかもビジネスモデルとかもあるけど、結局本質そこなのよ。
人に喜んでもらおうとか分かってもらおうとか理解してもらう、喜んで価値を見出してもらおうとかっていう思いが結局形になっていく。もちろんそのためのスキームっていう典型文っていうかスキルはあるよ。でその考え方が分かった上で何を調べるかが見えてくるし、なんでこのスキルが必要なのかっていうのが分かってくるから、それやろうとするんだよ。だからその基盤的なもの、根っこだから問い合わせの時にね、いや考え方はなんとなく分かるとか大体分かるんですけど、ある程度分かってるんですけどみたいな感じで、ある程度分かってるんですけどって話するわけよ。いや、ある程度分かってるだけじゃダメなわけ。ある程度分かってるだけやったら分かってるんだったらはっきり言って稼ぎ出すのよ。大きくは稼げなくても絶対成果出てるわけだね。なのに出てないってことは、そのスキルではなくてその根本が間違ってる考え方で、いざじゃあそういう掲載してるサイト見せてくださいとか、そういうどんな文章を書いてるんですか、どういう提供の仕方してるんですかって見せてもらった時に、これは売れないねってなるわけ。これ欲しくないわというか、そもそもっていう話になっちゃう。例えばね、リアルで言ったらいきなり家の中ズカズカ上がられてこれ買えって言うてるようなサイトとか人みたいな感じ、それってそもそも考え方、礼儀もマナーも分かってないじゃない。モラルとか考え方とかを人がなんで喜ぶかって嫌がること分かってないじゃない。喜んでもらうことしなくちゃいけないのに、そこが根本分かってないっていう。何の話かっていうとね、何でもね、どんなスキルとかネットビジネスだけじゃなくてね、もういいよ何するにも根本が大事。喜んでほしいからって思うから、人に提供したいって思うから、結局形にして自分が行動していく、自分が与えようとしていくことがもうすごく大事だからね。もうマインドをね、全然ね、大事に思ってないような人はね、もううまくいかないから、もし今これを見てる人で今全然うまくいってないなって思う人はね、マインドずれてるよ。改めて僕の短編マインド集30とかもあるから、それちょっと見てみて。でそこで確かにとか確かにそうかもなとか、いいかもなとか思ったりすると、例えばメルマガとかもやってるから、そこのねゼロ企業コンテンツとかもあるしさ、でそこでパーッと見てみて、なるほどねと。だったらまたやり方とか自分の行動変わってくるから。でそこでほんまにね、もうその全部根本的なまた本質の奥の奥、すっげえ面白いところあるけど、そこが知りたいとか、あとスキルとかもね、いろんな稼ぎ方あるじゃない。でどれがあなたに合ってるかっていうのが多分ね、一個ずつやるんやけど、結局どんなものがあるのかっていうのを結局知ってしまえば、あとは選べるのよ。でその時にマインドもちゃんとしていれば、もう選べる選択肢が明確になるから、すごく分かりやすく最短最速でいくわけ。大体みんなそうやって迷ってる、どれが合ってるか分かんない、本質もマインドも分かってない、考え方も間違ってる状態のままでうろうろするからうまくいかないし、もちろんそういううろうろする人ってマインドがちゃんとできてない時って投資ができない。自分に対してどうなんだろうとか思いながら、こうなんちゃうかなみたいな妄想とかオナニー野郎で終わっちゃうから、その時にちゃんと本読むとか、人の話を教えてもらう人に話聞くとか、ちゃんとした人に聞くとかね、受け入れることを分かるできなかったりするから、そういうところもね大事にしないとダメ。謙虚さ、素直さって大事じゃない？僕はなんていうかな、堅苦しいの好きじゃないから、ズバズバ言うけどね、綺麗な言葉使ったって伝わらなかったら意味ないでしょ。なんで僕はこういう喋り方するんですけど、それを踏まえてね、いろいろと奮起してみてはいかがでしょうかということで、またこの動画の続きあるんやろうか、ないかもしれないんで、ここで一旦切るかもしれないんで、とりあえず